非常に珍しい視線を持った方だなというふうに思ってました。フロントからネームになる時もネームから主体になる時も思っていなかったところにこうさらに成長して作品を上げてくださるので、なんて言うんでしょう、考えることをやめない方だなって思います。先生をすごいと思うところのまず一つはですね、一度も締め切りを落としたことがないというところで、もう約10年近く担当させていただいてますが、未だに2人で漫画の話をしている時が一番楽しそうです。